第73世滝野ちゃんすけ竹内睦弘です。今日は第25代天皇ブリッツ天皇について語ります。大発でワカサギの巫女が本名なんですが、まあブレッツっていう名前で、まあはっきり言いましょう、古事記日本書紀はむちゃくちゃな天皇として書かれてます。で、答えから言っておきましょう。本当にそういう人だったかどうかわかりません。ただその次の継体天皇はある意味ちょっと天皇家が途絶えた時に継体になったんで、その前の天皇悪いようにわざと作られた可能性があります。ということで、そういう天皇だったということです。でもこれって結構外国のエピソードと似てるんです。それを真似したっていうわけじゃないんです。多分これ教授制ってやつですか。同じような時に同じようなことが起こるんです。その教授制において、同じような伝説が生まれたんじゃないでしょうか。我々人ということになっています。この時の大御神は、古瀬の一族です。これ竹之内之助の子孫です。大御神は古瀬の乙人というんですけど、それから大村寺は大友一族では、大友の、村屋さん、それからもう一人が大友の唐村さん、これは次の継体天皇の時に登場しますね。そしてもう一人大村寺で、物の部の、荒海さん、荒海って読むんですけど、本当は物の部荒海は朝鮮を制圧してます。この3人が揃ってます。で、ブレてんのは結構なんか妊娠した女性の腹を裂いたとかいろんな悪いこと書いてますが、これ大抵ワンパターンで悪い王様につける感じに作ってます。それはなぜかというと、ブレス天皇が悪かったから次の新しい天皇家ができたっていうイメージを作りたいからということになってます。血は繋がってます。応答断裂はないです。そのことを言いたいので今ここに私は立ってます。でもブレツ天皇って名前付き方うまいですね。そう思います。私そう思います。私古事記日本書紀を語るときに大御神姫立派だったと思いますよ。よくこういう名前用意しましたね。これ本当は、中国の師匠から取ってるってことになってますが、大御神姫は多分自分が持ってる口伝から作ったんでしょう。その後からは中国の師匠から取ってます。ではまた次回。